たぞ第七宇宙。ここが最後だ。貴様、来い。焦るな。君の相手は僕たちだ。お返ししてあげる。11宇宙じゃ随分とコケにしてくれたからね。お前はトランクスを早くしろ。取りつかれるなよ。何のことだ。お前たち何？強いんだろうな。まあいいや、少しは楽しませてよ。生き物の匂いがしない。こいつら人造人間だ。うわっ